皆さんこんにちは、ケンです。今日は赤楚さんから新しいアクションカメラの提供をいただきましたので、それのご紹介動画になります。赤楚さんとはコラボは今回で3回目ですね。過去の動画を見ていただけると幸いです。はい、で今回いただいた商品がこちらですね。赤楚のブレイブ8っていうモデルになります。競合は GoPro ですね。で、GoPro の9のスペックに似てるということで、今日は GoPro 9との比較も行っていきたいと思います。見た目は DJI の Osmo アクションに非常に似てます。レンズはこう回すとですね、こうやって簡単に外れる仕組みになっております。ここにはパッキンが入ってますね。なのでさまざまなレンズに交換できそうですね。全面ディスプレイと、ここがまあ熱を逃す機構になってる部分ですかね。上に電源ボタンと録画ボタンがあります。横行きましょう。こういう風にここにですね、 SD カードと、あとはまあ充電とかできる接続ポートがあります。バッテリーは下の方に入ってます。まずこの本体がついてきたのと、あとこういうケースですね。こういうハードケースがついてます。でさらには、赤楚さんのアクションカメラって言ったらもうかなりアクセサリーが豊富に最初から入ってるんですけど、 GoPro とかでは別売りになってくるあのリモートコントロールついてます。これも結構使いこなせれば非常に便利ですね。充電するやつですね。でバッテリーは予備で1個さらについてきてます。こんだけね、まあいろいろ入ってますね。ヘルメットに取り付けるやつだとか、自転車でいうとこういうハンドルにつけるタイプのマウントとかもついてきてます。もうめっちゃ入っておりますね。はい、今全部出したんですけど、マウントの種類はかなり豊富ですので、いろんな使い方ができますね。これがまあ入っていたものになります。ということで、今回いただいたアクションカメラは前回提供いただいたカメラよりかなり高性能なものになりますので、まだ価格は知らないんですけど、おそらくまあ1万円では買えないんじゃないかなっていうレベルのスペックを持っています。ということでね、今回こちらのまあライバル機種であるこのGoPro の Hero 9、こちらと比較撮影してきましたので、その映像をご覧ください。どうですかね。どうかな、うまく撮れてるかね。映像楽しみです。あ、マイクテスト、マイクテスト。 GoPro 赤楚編集してみるのが楽しみだ。色合いとかね、どんな感じなんでしょう。手ブレ補正はかなり効いてる方だと思います。で、その上のさらに強力な手ブレ補正があるんですが、こちらはですね、そのモードにして、一回アプリに落として編集しなければいけないっていう作業が発生します。現時点では何回か使ってみたいなと思ってやってみたんですけど、ちょっとアプリとの連携がうまくいかなくて編集できないっていう今状況でした。まあ、発売される頃にはそこが使えるようになってるはずなので、よかったら発売と同時に買った方は使ってみてください。はい、ということでね、サイクリングに思い出を残したい方におすすめの1台であります。本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。